よし、はるさん、はい。今日はうん。ちょっと釣りをしながらはい。初めてのキャンプをやってみたいと思います。やった。おお。おお。見て。おお。楽しい。よし、はるさん、はい。とりあえずちょっと魚釣りましょう。はい。しろ。じゃあとりあえずキスのかけて、ああ、なるほど。波の作戦が分かった。囲われるぞ、これ。はい。ということで、ちょっと終了です。終了です。1日目の釣り、終了です。終了じゃん。よいしょ。さあ、すっかり暗くなったわ。さあ、火つけますか。これ後からでいっか。やり方わからんね。分かんないよね。わかんないね。分かんない。使っていきながら、とりあえず松ぼっくりでし松ぼっくりとか、なんか適当に入れてから燃やせばいいでしょ。ょ。ちょっと待って。じゃあ、この燃える成分を持って敵だ。燃えてる。おお、来た。いいね。完全に来た。はい、じゃあ俺がハッてしたら多分もうボンってなってるでしょ。3、2、1。はい、多分今頃さっきからちょっとずつね、草を入れながらここまで燃やしたんで、すごくねこれ。おっと、松ぼっくりちょっとここら辺で乾燥させとこう。こうやって松ぼっくりだ。え、はい、じゃあ始めて。じゃあ乾杯します。乾杯。強く沈んだかも。吹きこぼれだ。燃えてるかお前ら。燃えてるかお前ら。気合い入れろよ。あ、すごい、見て、松ぼっくりの再び光る。灯った。
から外そう。これでやったらなんかね。ご飯できました。枕で。本当に本当に逆さにしてから蒸らします。蒸らすんだ。最悪。よいしょ。これをここにこうする。最悪。ウインナーから焼く。ウインナーからいきます。めっちゃ不丁寧。あんま燃えてないと思うけど結構燃えてるんだよね。ピクピク動いてる。3もかける。このいや5本ぐらいでよかった。いいな。いただきます。待って。うん。いいね。楽しい。楽しい？うん。そうだ。あ、うまっ。噛んだだけでうまい。うん。やっこんが。うん。いいね。え？あ、それは鉄板。焼くのが早い。もうできる。うん。あと肉いただきます。
OK。うん、どうですか？うまっ。うん。うん。じゃあ明日は朝真面目でなんか釣ります。大物。ということで、はい、ゆっくり食べます。はい。